じゃあどうも。これは普段から空いてるんですか。ハリネズミさんと、はいはいはい、ハムスターさん、あとミヤキャットさんのフレア。ミヤキャットさん、一応継承さんつける。はい、了解です。スタッフの一員なので。なるほど、ミヤキャットのサブロー君です。サブロー君、サブロー君、なんでケツを向けるの。お尻慣れてほしいんですよ。よし、わかった。うわー、これちっちゃいわ、これ。すごいちっちゃい、これ本当ね、本当お尻向けてくるね。好きな人にお尻向けるんですよ。おい、かわいいね。行くこれ。いやいや、っていうかさ、これでかいね。横側から作っていただいて、横から、はい、こんな感じ。わー、見てこれ、隠、はい、していただきます。かわいいね。はい、ちょっとごめんよ。はい、ジョップ、ダップ、ダップ。あ、これは持ち方悪かったね、今ね。手がちょっと痛かったね。うわぁ、これは可愛いわ。ごめんなさい、ちょっと大きい声出して。はい、はい、はい、はい。はーい。はーい。ほら、可愛いな、おい、これ。娘のおみみちゃんです。ほんとだ。手の上でも寝てくれるくらいおとなしい子なので。え、すげえおとなしいね。そうなんですよ、このまま寝ちゃうんですよ。寝てるよ。寝てる。え、これ、はい、わあ、ちょっと待ってよ、この生命。寝てるの、寝てるの。顔はおばあちゃんなんだ。だから、あれじゃないの、あの、久々に田舎のばあちゃんに会った時にさ、あ、これはいたわんなきゃダメだっていうさ、気持ちが生まれるんじゃんか。うん、それが今もう一回再燃した感じだね。うん、おい、いや、こっち向きな。おい、あ、ごめん、ごめん、ごめん、今ちょっと、あ、ごめん。今みんな、あ、言うな。おいおい、ここのお部屋なので。いいよ。わ、すげえじゃん、ね、はい、だーだ。お前かわいいね、しかし。なんか当店のアイドルのサンちゃんってお名前です。サンちゃんですか、はい、サンちゃん。サンちゃんってさ、上向いたよ。すごいね、わかんのかな。じゃあ、姉さん、また。ありがとうございました。最高。よかったな。